神様鬼様全問正解。なんでバツされてるのこれ。早速問題いきます。はい、まず1問目、国民の三大義務を答えなさい。これむずいね。国民の義務ですか。絶対しないといけないですか。絶対しとかないといけないです。じゃあまずこちらリヒトの回答。頼む。はい、完璧です。勤労の義務、納税の義務、教育の義務。おお、よかったよかった。危なかったけどいけました。さすが、さすがですね。ありがとうございます。マッキーのお、出た。教育納税、惜しい惜しい。食事の義務。確かにね。なんでこう書いたんですか。これはもうなんかちょっと日常生活で欠かせないもの書いちゃいました。ああ、確かにね。確かにね。睡眠とか書こうかなと思ったんですけど。全部優しい。まあでもそういうね、衣食住とかね、そういうのもあるからね。次のはい答えお願いします。タジですね。俺か。生存の義務、死の義務、税の義務。いや、矛盾やわ。最初の最後でめっちゃ矛盾してた。生きるか死ぬか金か。恐ろしい。タジこれどういうことですかこれ。とりあえず生きてくださいよ。でもちゃんと死んでくださいよ。怖い怖い。そんなのないから。ないから。税金をしっかり納めてくださいよって。税も納めてくださいね。そう、税間に持ってくるべきだった。これはそういう問題じゃない。そういうことじゃないから。ということで次の問題いきますね。はい。日本で最も標高の高い富士山の高さを答えなさい。これむずいよ。こちら雄大。マジ？雄大見てみましょう。3776メートル。正解。すごい。これ雄大もうこれ自信あった。ありましたありました。覚え方あるんですか？いや、なんか普通にこれで覚えてた。すげえわ。これ正解者これなんと雄大だけです。いや、こういうのかっこいいね。いいね。一人しかわからんかった。これかっこいいよ。はい、じゃあそんな中木村リーダー。俺か。はい、答え見てみましょう。こちら3600キロメートルくらい。これね。そっか、そう、キロメートルじゃないですか。これとんでもないよ多分。余裕で宇宙行けるでしょ。感覚を覚えたんです。次行っていきますね。はい。まあ世界三大美女の一人といえば誰か。はい。タジの答え。さクレオパトラで正解です。これみんないけたんちゃいいね。もうさっと。う。エジプト系の女性といえばもうクレオパトラしかない。確かにそうだねあ、そういうイメージはあるわ、確かに。匠。見えるけど。三大美女の一人、メデューサ。確かに石にされるもんね。そう髪の毛が確かにヘビのねヘビになって目やったら石化しちゃう。確かに。いやあんな美しすぎてね、そういう石化かもしれないね。メデューサそういう感じか。いやいや。でもなんか女王っていう頭が浮かんで多分そうです。女王といえばメデューサ。リュウさん。俺は好きよ。ありがとう。俺は好き。次の問題いきます。ほらエジソンをアメリカ電球 99% の単語を使って説明しなさいっていう問題ですね。MJ。おい。びっくりした。アメリカで生まれ電球を発明した人。彼の有名な言葉で 99% の努力と 1% のひらめきという言葉がある。まあ普通にね。すごいですね。模範解答。これフェンファン正解かな。マジで？エジソンはアメリカの発明家です。電球を発明しました。天才は 99% の明日と 1% のインスピレーションって書いてあります。まあ丸ですね。丸ですね。日本語わからなかった。かっこいい。かっこいいですね。じゃ
じゃあ早速みんなの回答見ていきます。カブトムシの足の数は何本？そこからはい。当ててほしい。こちらヒロムの答えを見てみましょう。これはもう昆虫といえば足が6本っていうのがもう、そんな中で、はい、匠8本。匠しかもここに丁寧に絵まで描いてくれてますね。分かったなんで間違ったか。なんで分かった。さカブトムシの足ってさこうなってんじゃん。先っちょが割れてるからさ。先っちょがね。それ数えてたわ。そう指にこういうこと？いやそうそうそうここを数えてたってこと？こうなるじゃん。こうなってんじゃない足がカブトムシの足って。じゃあ次の問題いきますね。はい来ました。この指のやつです。この3つの指がそれぞれ指すものとその法則面を答えなさい。たけるくんの答えです。どうぞ。すごいこれは、フレミングの法則。正解したのはたけるだけです。一人正解出た。素晴らしい。すごい素晴らしい。はい、こちらの人の答えを見てみましょう。木村リーダー。好きだな。好きだな俺のこと。フレミングの法則までいいです。こっち親指の向きが恋の行方。人差し指が進行方向。で、この向きが明日への希望。ちょっとさ、やっぱ彼なんか紹介されたがってるわもう。もう彼映すのやめてください。彼映すのやめてください。もうこれが恋の行方、進行方向、明日への希望だとしたら、じゃあつけるとしたら何の法則ですか？ラブです。ラブです。ラブの法則ということで。そのうち本出しそう。木村雅也ラブの法則。木村推しの人ははいこれラブの法則らしいので、はいぜひラブの法則でぜひプリクラで撮ってください。そうですねぜひやってください。入りそう。次の問題いきますね。次の生物が成長した姿を絵で描きなさい。あ、出た出た。これなんとか。これむずいよ。絵を描くのが。絵心といえば絵がうまいといえばリヒト。言うてでも、変えるって分かればいいかなと思って。変えるって分かればいいかなってリヒトの回答こちらです。うますぎる。わかりやすい。分かりやすすぎる。嬉しい。本当？俺全然ダメやと思って書いた。でもどんくらいで描いたんですか？いや全然もう30秒ぐらいです。天才や。汚いね。本当嬉しいわ。まあ変えるって分かってれば、まあでも問題としては絵を描きなさいということなんで、じゃあ匠の答え見てみましょう。俺か。大丈夫か？でも大丈夫。書いた。バックされてる。変えるって書けばいいと思っちゃダメですからね。そういう筆箱ありそうやもんね。カエルって文字も絵だと思ってました俺は。セットで。次たける見てみましょう。まさか。やばいんじゃない？カエル描いたよ。ゲレゲ可愛いんだけど。これは丸ですか？丸。これは丸でしょ。これは前なの。ゲロゲロ覗いたとしても。なったっぽいです。めっちゃ可愛い。絵心はちょっと。この絵心は認めたいですけどね。俺は好き。すげえ助けられるわ。俺は好き。今日俺は好きを連発しまくったんですね。続いてマッキーです。お楽しみ。カエルです。こっちからジャンプするな見えるでしょうよ。カエルも頼んでる。いやカエルです。カエルです。バツだでも。頑張これは丸でしょ。文字で訴えるのはでもやっぱダメっぽいですね。まあちょっとこれはそうですね厳しいですけど。まあダメだね。まあ雄大。次見てみましょうか。心がね。遊び心まだいい。何が？ちゃう。ちゃうって標本のカエルやって。標本のカエルやって。標本やってるやん。
カエルやん。なんで罰されてるのこれ。ひっくり返した時にでもわかるやん、カエルって。わかんねえだろなんで？ちょっと無理がありますね。もしなかったら分からんもんな。いよいよ最後の科目です。英語。はい、英語自信ある人いますか？まあまお、結構多いですね。英語得意な人多いですもんね。4人。フェンファンどうですか？いやちょっと怖いなフェンファンは僕たちの中でもね、グローバルを主にね、面で引っでこの張ってくれてテスト解かなくても分かる出るからね。うな。どうですか？自信はもうある。いや、80%ぐらい。 80%。ちょっと遠慮しますね。じゃあちょっと早速いきますね。はい。まず1問目、月曜日から日曜日をすべて英語で書きなさい。結構日常的に近いところにあるけど、書くってなったら意外とスペルわかんないからね。そうもあるかもしれないんで、はい、マッキーの答えです。はい。惜しいねはい、これちょっと全部読んでみてもらっていいですか？マンデー、チュースデー、ウェンズデー、サースデー、フライデー、サタデー、サンデー。マッキー語です。王じゃない、王じゃない、王じゃない。合ってるじゃん。マッキー語です、これは。誰にも読めません。言えるは言えるけどね。やっぱ書くってなるとちょっと難しいですね。難かった。続きの問題いきますね。はい。日本語を英語にしなさい。あこれ単語の問題ですねはい。こちらフェンファンの答え見てみましょう。父親。これが肉体。肉体。でこれで正解です。はい。どういうことすごい。これ L だよ L。これそうやん。ミスが多かったんですよ。ほとんどの人がFRESH のフレッシュの方で新鮮っていう俺そのフレッシュ知らんぞそうですね。この L で肉体ですね。で実はフェンファンが見事英語全問正解。すげえすごい。やばいじゃんもうここだけだよ。まあ普通ですよこれ。これぐらい余裕ということで、もうさすがですね。頼もしいですね。これぐらいでくれると、はい。皆さんどうですか？いやもう難しかったんじゃない？終わりましたけど。意外とねなんか絶対なんか点落としに来てる問題とかもあってさ難しかったねどっと疲れましたなんか。疲れた。じゃあトップ3ぐらいに入りたいなトップ3入りたい。入りたい。タジは中くらい、自分中くらいだと思う。中くらいぐらいにいたいですね。じゃあ一気に発表していきたいと思います。一気にか。尾崎匠。藤巻恭介。うわマジか。木村雅也。シュウフェンファン。西弘人です。初田仁。残念ながらトップ4に入れなかったですね。田島翔吾。中くらい。残っているのはあと4人。残ってる4人手挙げてもらっていいですか？リヒトと雄大とタケルとヒロムが残ってる4人ですね。あとじゃあそれぞれ発表していきますよ。第4位合計得点、これも5位のタジと1点差の33点。佐野雄大。はい。意外と普段はこうちょっとポワポワしてる、なんかちょっとね弟みたいなイメージあるけど、意外と点数取る。まあいっぱい引き出しをね引き出していきましょうよ。コメントは最下位ですね。次第3位。第3位ここ3位かもう。合計得点36点。おお、高い。高塚ひろむ。いやもう普通に結構もう
自信あんまなかったっすね。なんかもう忘れてますね。そうだね。やっぱそうだよね。それがでかいね。難しかった。うんでも3位。すごいです。ありがとうございベスト3ですベスト3です。ます。よかった。さあ残ってるの誰ですか？リヒトとタケルですね。頭脳明晰容姿端麗イエーイはい。素晴らしい。2位からいきます。合計得点38点。後藤健。はい。そして INI ナンバーワンエリートは合計得点40点。池崎理人です。なんかファイナル思い出すね。ファイナル思い出す。いやまあでも2位は嬉しいですね正直。あのカエルには勝てなかった頭の良さというか美術センスで決まったと言っても過言でない第1位かっこいい池崎理人くんです。はいはいどうでしたか？自分の感想そんなないですけど面白かったですこの辺が。もう満足ですそれが。ありがとうございます。いやさすがでしたね。はいということででもね実は学力テストで終わりではありません。この後体育館で行うスポーツテストの結果も合わせて一番優秀だった生徒には最優秀賞の称号が与えられます。最優秀賞を目指して頑張りましょう。いいですか？はい。それでは来週もお楽しみに。バイバイ。うますぎる。INI ナンバーワンエリートは池崎理人です。明日から使えるフェインファンの中国語講座ボリューム2。イエーイおはようございます先生。おはようございます。今回も一人の生徒が来てくれました。一人というか全然生徒増えないな全然増えないんですけれども、今回のテーマは、はい好きな子に一緒に帰ろうと誘う中国語。先生めちゃくちゃ見えてます台本が先生前回初級ということで今回中級というレベル。あれが初級ですか先生。はい、今日はイントネーションまで完璧に覚えてもらうという目標で、一緒に帰ろうよっていう中国語をじゃあ、前回と一緒黒板に書いておきます。お願いします。はい、まずこれを読む前に、イントネーションを覚えてもらいたくて、ああああああそれぞれの漢字それぞれ違うイントネーションがあって、我们一起回家吧ハートハートの勢いがすごいな。我们はい一起はい一はい回家吧ハート。はい。じゃあ今回も前回ともう行くんですか先生。じゃあ早速京介に実践してもらおうか。はい。どうぞ。我们一起回家吧。おーハート。おー
グーハートでめっちゃキュンとした。ハートは誰でも言えるハートは誰でも言えるんです。イントネーションがね、結構こんなに細かく難しいあもんね。るっていうのがねそうそうそうびっくりだし、でもねちょっとさっきのセリフちょっと言ってもらってもいいですか、さらっと。我们一起回家吧。ハート。皆さんもぜひ一緒に使ってね。はい、バイバイ。バイバイ。ありがとう。